死を見つめて生きるキキキリンの名言。死をどう思いますかなんて聞かれたって死んだことないからわからないのよ。豊かな時代に生きているとどうしても死というものを忌み嫌うみたいなものがある。今まで生きてた人が死んでいく。死っていうものは日常なんですよね。死というものを日常にしてあげたいなと子供たちに孫たちに。そうすれば怖くなくなる。そうすれば人を大事にする。人はいつか死ぬんじゃなくていつでも死ぬ。人は死ぬと実感できればしっかり生きられる。しっかり生きてしっかり死にたい。最後のセリフは今世はこれにてご無礼いたします。いいセリフでしょう。